どうも皆さんこんにちは。簡単ウクレレ教室ガズレレのガズでございます。今回もこの小さなウクレレを使いましていろいろな曲に挑戦してみましょう。さあ、私さっきベトナムから帰ってきたばっかで、お届けしているんですけど、帰ってきて気づいたのはもう夏マジか。夏といえば何でしょう皆さん。お化け？はい、お化けなんてないさという曲がございましてですね、それをやってみましょう。このお化けなんてないさはね、コード3つです。入門コード、もう本当にウクレレ始めたばっかの人が習うコード3つでできます。これで音楽デビュー、ウクレレで音楽デビューしませんか。パパもママもキッズと一緒に歌いましょう。簡単ですから。今回は簡単バージョン、ワンバージョンだけでいきます。そしてですね、ウクレレ触ったことない方、本当に簡単です。パパもママもおじいちゃんもおばあちゃんもキッズたちもすぐに弾けますから。はい、全然わからない方、ここに行ってください。このリンク先、初心者レッスンというところに行ってくださいね。はい、ここのリンク先に行っています。基本を覚えてもらってここに戻ってくると、これ今日すぐできますから。本日は、はい、ゆっくり簡単バージョンでお届けしようと思います。はい。で、ガズレレ YouTube チャンネル、今見ていただいてる、もう700曲ぐらいいろんな曲やってるんで、もし楽しかったら他の曲もいろいろ探してみてください。ホームページで検索できます。それでは、お化けなんてないさ、ガズレレ流超絶簡単バージョンやってみます。1、2、3、GO! お化けなんてないさ、お化けなんて嘘さ、寝ぼけた人が、見間違えたのさ。だけどちょっと、だけどちょっと僕だって怖いな。お化けなんてないさ、お化けなんて嘘さ。2番いきます。 2,3,4 本当にお化けが出てきたらどうしよう。冷蔵庫に入れてカチカチにしちゃおう。だけどちょっと、だけどちょっと僕だって怖いな。お化けなんてないさ、お化けなんて嘘さ。3番いきます。3、はい。だけど子供なら友達になろう。握手をしてからおやつを食べよう。だけどちょっと、だけどちょっと僕だって怖いな。お化けなんてないさ、お化けなんて嘘さ。せーの、ジャジャン。はい、お化けなんてないさ、ガズレレ流簡単バージョンやってみました。ゆっくりやると結構大丈夫だと思うんですけど、例えば G7 というコードがちょっと難しいかもしれませんね。今日はね、コード3つなんです。ちょっと説明しやすい。C っていうのはここ1個押さえるだけです。C はここ1個だけ押さえる。はい。F っていうのはこことここですね。斜めです。こうやって押さえる。指寝かしちゃダメですよ。立ててください。G7 っていうのはちょっと難しい。こことこことここの3つですね。こんな感じで押さえます。はい。これはね、正三角形って覚えるといいですね。F はこことここだから斜めって覚えるんですよ。斜めっていうイメージ。C は下一本。こういう風に覚えるのがおすすめです。この3つのことでやりました。で、動画と一緒にできるようになったらですね、今度はご自身でですね、紙に書いて、ノートに書いて、それを見ながら歌うのがいいんですよ。で、ちょっとこれを皆さん、真似して書いてみてください。このワンブロックで4回弾くんですよ、今日はね。そうすると、F、C、C、C、F、F。こんな感じですね。で、ここは G7 でしょ。だけど、ちょっと、だけど、ちょっとで、これ G7、4回弾いて、で、ここで、このワンブロックで4回弾くってルールがありますからね。はい。こんな感じで今やってみました。これ1番で、ここサビって書いてあるでしょ。ここを繰り返してるんですよね。で、2番になったら、ここの部分が2番になって、ここにサビって書いてあるから、またここをやってと。3番はここを歌って、またサビって書いてあるから、ここを歌った。今、本当はね、もっと6番とか7番まで歌詞があるんで、やりたい方はもういっぱい書いてですね、やってみてください。こうやってね、ノートに書くのがすごくおすすめでございます。さあ、こういうことで、キッズたちと親子のコミュニケーション取ったり、子供たちがこう、わーっとそこで、一緒に歌ったりとか、やっぱね、音楽はやっぱり、共有するというか、まあ、一緒に巻き込んでね、一緒にやるのがいいと思うんで、皆さん、このちっちゃいウクレレを使って、もう便利がいいですよ。これ簡単だし、ちっちゃいんでね、お子さんとの相性もバッチリ。楽しんで音楽を
していただければこれは最高だと思います。楽しんでやってください。ありがとうございました。さてさて、今ご覧になっていただいているガズレレなんですけど、いろんなことやっております。全国を飛び回ってイベントをやっております。はい、近々のイベント、ちょっとここからねご紹介、ちょっとガズレレのご案内をさせていただきたいと思います。よろしくお願いします。まずホームページがあるんで、ここをだいたいチェックしていただくと大まかなことは分かっていただけると思うんですけど、はい、近々のこととしましては、今この使用しているウクレレのクラウドファンディング、このウクレレはね、職人さんが1本ずつ作ってるやつ、ベトナムの職人さんと日本人の職人さんがもうコラボして、まあ、とにかくやってるんですよ。ホームページちょっとご覧になってください。まだちょっとクラウドファンディング、スタートしてないんですけど、そういうのがスタートします。フォローしておいてくださいね。あとイベント情報、沖縄、今月じゃね、来月は沖縄行きます。沖縄と奈良も行きます。今予定はこんな感じになってるから奈良も行きますからね。で、純駆動書店で、6月15日はサイン会、16日はガズレレイベント、ありますので、そういうのもチェックしておいてください。長野もね、6月ですからね、お願いしますね。でですね、まあ、ビッグイベント、都内のビッグイベントとしては7月6日に、代々木公園で行われるアースガーデンというイベントで、1000人ガズレ、1000人集まってガズレやりましょうっていうイベントがあるんです。入場無料、参加なんていうの、参加表明とかいろいろ、当日いきなり来てください。その辺のこともここにちょっとリンクあってみます。これ1000人ガズレね、楽しみ、もうみんな来てくださいね。集まってウクレレ持って、ウクレレもうとにかくピクニックですよ。もうね、みんなでステージで歌いましょう。そういうイベントもあります。と、あとはね、本いろいろ出してます。主婦の友社からいい本出してて、リットミュージック社からもいい本、楽譜出してるんですよ。今度また、いろいろ新しい本が出ます。ホームページに書いてありますので、よろしくお願いしますね。ホームページのリンクここに貼ってきますもんね。情報多すぎちゃってすいません。ブログも書いてます。ブログもいいことばっか書いてます。ベトナムのこと、今日帰ってきたばっかりなんで、ベトナムも、はい、そんなことでございます。山盛りなガズレレ、よろしくお願いします。音楽は聴くよりやる方が楽しい。皆さん、どんどん音楽やってください。さよなら、バイバイ、またね、チャオ。